卵の中から生まれましたザ・ビースト野獣ボブサップです。この姿をね、熊本で見たかったですね。はい、本物のボブサップ来ました。いや、やっぱりこの我々も目の当たりにできるってすごく幸せですよね。すごいですよね。しかもこの K1 のプレーでも実現しない使命をつけたいボブサップがね、熊本で実現ですよ。この熊本のファンも鳥肌が立っていることでしょう。Tシャツに身を包みました西島陽介が花道を通ってきまして、今リングの中にリングインです。西島陽介がこのリングに上がってくれました。セコンドにはね、あのキック世界チャンピオンの、ね、金沢選手の姿を見ます。そうですね、そうですね、あの過去レジェンドの最高のカードですね。引退試合、しかも引退試合となっています西島陽介。第6代 OPBF クルーザー級、初代 LABO クルーザー級、第8代 WBF 世界クルーザー級チャンピオン、180センチ、85キロ、西島陽介。このコールがされるのもこのリングが最後になります。このリングを最後に現役を引退します西島陽介。最後のコールが行われました。チームビースト第37代 IWGP ヘビー級 K-1 ワールドジャパングランプリ優勝、野獣ザ・ビースト200センチ、160キロ、ボブ・ザ・ペイ。世界の格闘技界に旋風を巻き起こしたボブサップが今この熊本のリングに上がっています。最後の試合になります。3分3ラウンドヘビー級で行われますこの試合、西島陽介対ボブサップの試合です。レジェンド特別ルールにて開催されます。また西島選手はキックシューズを着用をすることが義務付けられておりまして、キックでの攻撃が禁止されております。西島陽介はキックでの攻撃を禁止されています。これはね、長谷のボクサーのスタイルね、最後まで戦いたいという流れですね。さあ最後の戦いが始まった。西島陽介が突進していく。さあ3分が始まった。さあ西島陽介パンチだけで、拳だけでボブサップに行きますが、ボブサップここはもう完全にもう囲んでいますね。囲んでます。やはり体も一回り二回りも大きいですね。さあ西島陽介回る必要がありますが、さあキックを見せてきた。ハイキック、あのサップ選手のハイキック初めて見ましたね。すごいですね、ボブサップのハイキック、皆さんも初めて目の当たりにするんではないでしょうか。さあ西島陽介拳だけでいく、拳だけでいく西島陽介。さあどこを狙っていくか。さあ西島陽介体重がね倍違うんですよ。なるほど、破壊力がね、やはりパッと見てももう体の大きさがもう全然違いますね。そうですね、あのただ西島選手ね、足使っていかないとダメですね。さあフットワークを使いながら西島陽介前へ前へと出ていきます。リードパンチを出しながら
オーソドックススタイルで左手をまずジャンプを出していく。さあ右手ボディに当ててきた西島陽介。さあ細かいパンチを当てていく西島。さあ一発許されますからね、これをね有効に使っていきたいですね。サップ選手はなるほど破壊力が違いますからね。さあここも右手を出していった西島。さあここで捕まると危ない。さあコーナーに捕まると危ない西島陽介。さあボブサップもここで捕まえていきます。首を捕まえています。さあ西島どこを狙っていくか。拳だけで戦おうという西島陽介、引退試合です。今日です、最後です。さあここも上から下からとパンチを振り下ろしていくボブサップ。さあこれ当たった、これクリーンヒットした西島。西島さあここで当たった、ダウンだ、ダウン出ましたね。さあ西島ダウンを奪いました、連打でダウンを奪いました。いいアッパーも入りました。ここでラッシュで畳みかけるか。さあここでいった西島行く、さあここから行く。さあここでコーナーを背にすると危ない西島。さあ動きたい動きたい、ここはどうだ、これはスリップですね。さあボブサップもちょっとこれ焦ってますね。さあ西島陽介、さあここもジャブが当たった、クリーンヒットした。さあこれは効いてる効いてる、西島効いてる効いてる効いてる。さあ早いパンチ効いてる、ここもダウンだ、ここもダウンを奪った、2度目のダウン。さあカウントが、さあボブサップこれかなり効いている、立ち上がれるか。ボブサップここで試合が止まった、西島陽介引退試合を勝利で飾りました。あのボクサーとしてね、西島選手終わりましたね、最後までパンチにこだわった勝利ですね。拳だけで勝ちました西島陽介。グリーンのチームカラーがリング上で生えています。リング上にチームカラーのグリーンが生えています。西島陽介拳だけで野獣ビーストボブサップを下しました。いや西島一軸はコーナーを背にした時はこの後どうなるかと思った時もあったんですけどもね、危なかったんですけどね、素晴らしかったです。西島選手あの最後宣言通りボクサーとしてねパンチ一本でねザ・ビーストを倒して終わりました。